んかさ、いつもさ、あんまりこうパンチしたいとかさ、殴り合ったりするわけじゃん、はいはい、そうそうですね。でもヒマね、一個だけね、ハルくんのお披露目で言いたいことあったんだよね。なんすか。なんか、ヒマがさ、あの一時期さ、もうやる気ないよって言った時に話したんだよな、ハルくんと。あー、なんかマイクラの時、マイクラ、そう、裏でなんか、これないんだよね、あれないんだよね、ハルくん、マイクラサーバーわかんないんだよって言った時、はいはい、その時、まあ、多分覚えてないと思うんだけど、でその時に、ね、ヒマがなんか、あーもう最近やる気なくて、リアルもうまくいかなくてひまわり枯れそうだよって言ったんだよ。はいはい。じゃあその時に、ひま先輩、安心してください、僕の名前、はるなんで。うわ、いや、はずいって、はずいっておい、そんなこと多分言ってないって。いや、言った言った、ね、持ってる、ひまは覚えてる、ひまは覚えてる、持ってるって、持った。で、ひまね、それね、そのいつもさ、そんなこと言わないじゃん。でも本当になんか、本当に何か困ったことあったら僕いるんで大丈夫っすみたいな言ってくれて、涙出るって。いや、もうね、本当に助けられたんだよね、それに。そう、いや、ありがとうございます。やめてよ、エモくしないでやめて。 まだあるのにね。まだあるのに。いや、でもね、一生これ多分言わないと思うから。マジっすか。そう、めっちゃ嬉しかったなっていう話です。本当に、言うならひま先輩に助けられて来ましたよ、ここまで。ありがとうございます。ありがとうございます。いや、これからも、うん、ちょっとお互い、そうね、せっせたくま、せっせたくまって、せっせたくまはちょっと違うな、せっせたくまさんだな、それは。そう、せっせたくまさんして、はい、せっせたくまさんしましょう。はい、ということでひま先輩、ありがとうございました。ありがとうございました。なんかエモいので終わるから、ちょっとキックでもしとくか。なんで？ほら、痛い。